こうなった以上、200億円の契約はなかったことにしてもらうわ。VIP客の厳しい声が支店内に冷たく響き渡った。私はそんなことしていません。その言葉を震わせたのは、支店の広報、接客のエースと呼ばれる美人行員。VIP客の貸金庫が何者かに開けられ、重要書類が改ざんされるという事件で、彼女が犯人として疑われていた。鳥羽さんは担当者ですよね。貸金庫の手続きもすべて彼女が行っています。彼女なら、この書き換えはたやすい。逆に言うと、他の人には難しいということです。おつぼねと呼ばれるベテラン行員の言葉に、支店内は凍りついたような静けさに包まれる。しかし、俺には違和感があった。俺に書類を確認させてください。突然の発言に全員の視線が俺に集まった。本店では使い物にならないと左遷された男の言葉、誰も信じていない。でも構わない。資格取得で培った専門知識と、この視点で学んだ人の心に寄り添う力を武器に、俺は真実を暴いてみせる。そして、その結果が俺たちの人生を思いもよらない方向へ導くことになるとは、この時はまだ知らなかった。俺の名前は清宮門馬。桜銀行の本店で営業として働いている。就業時刻を回った営業部フロアではみんな帰る準備をしていた。そんな中、俺の左斜め前の席に座る同僚、立花武蔵が、そっと俺のところにやってきた。清宮、この法人融資の計画書を明日の朝一で欲しいんだけど、立花が資料の束を俺のデスクに置く。明らかに彼の担当案件だ。部長から明日の昼までって言われてたじゃないか。明日早く来て済ませればいいだろ。いやさ、俺明日朝からゴルフなんだよ、部長と。立花は人懐っこい笑顔で答える。またかと、俺はため息を漏らした。頭では断れと思うのに、口からは別の言葉が出る。わかった、やっとくよ。さすが清宮。立花は軽く、俺の肩を叩いて立ち去った。残された俺は、ゆっくりとした動作でパソコンを立ち上げ直す。そして、立花の資料に目を通した。これじゃダメだ。思わずつぶやく。数字の裏付けが甘く、リスク分析もおざなり。こんなプランでは融資が通るはずがない。数字を入力しながら、ふと今朝、休憩室で立花が他の同僚に話していた言葉を思い出してしまった。清宮は難関資格を何個も持っているらしいけど、ここの視点じゃあまり出番がないよな。周囲の同僚もその言葉にうなずいていた。確かに俺は税理士、FP、中小企業診断士、証券アナリストなど、銀行員としては異例の資格コレクターだ。でも、それらを活かす案件に触れる機会は少ない。立花の資料を作りながら、自分の選択に疑問を感じる。俺は何のために難関資格を取ったんだろう。この資料は結局、立花の手柄として使われる。立花が飲み会で上司のご機嫌取りをしている間、俺は資格の勉強をしていた。清宮ってなんであんなに資格にこだわるんだろうな。鼻にかけすぎじゃない。休憩室で聞こえてきた同僚たちの声が頭をよぎる。彼らは俺のことをそう思っている。部長からも先日、清宮君は数字や理屈ばかりだ。もっと上司の顔色を伺う能力を身につけないと。と言われた。その言葉はまだ耳に残っている。でも俺が資格を取ったのは出世のためじゃなかったはずだ。机の引き出しを開けると合格証書のコピーがファイルされている。税理士、一級 FP 技能士、中小企業診断士、証券アナリスト。一つ一つが自分の時間を削って勝ち取ってきた証だ。大学時代、祖父が詐欺まがいの投資話に騙されて貯金を失った姿が浮かぶ。あの時、もし誰かが正しい知識で祖父を守ってくれていたら、その思いが俺を勉強へと駆り立てた原点だった。人の役に立つため、それが俺の初心だ。この融資計画書も誰かの人生や仕事を支えるものになる。立花が手柄を横取りしようと、それで誰かの役に立つなら、それならそれでいいじゃないか。誰の手柄になろうと、これで
融資を受けられる人が救われるなら、苦笑いしながら、俺は再びキーボードを叩き始める。立花のずさんな原案からリスク分析を徹底的に見直す。担当評価の甘さを是正し、返済計画を現実的なものに修正していく。外は真っ暗で、営業部フロアの明かりは俺のデスク周辺だけが孤島のように灯っていた。ある日の朝礼で部長が告げた。来月の役員会議で新企画のプレゼンを行う。各自、地方創生関連の新規プロジェクト企画を来週金曜日までに提出してくれ。優秀な者は本部へ提案し、担当者として抜擢する。部長の言葉に社員たちの間で期待と緊張が入り混じる。これは出世への大きなチャンスだ。俺も例外ではない。オフィスに戻り、早速資料を集め始める。地方創生といえば、事業継承や町おこし、地域資源活用。これは中小企業診断士の知識が活かせる。徹夜も覚悟で、俺は全力で取り組んだ。1週間後、完成した企画書を手に、執務室を歩いていると、偶然立花と鉢合わせた。おお、それ、新規プロジェクトの企画書か？ちょっと見せてくれよ。俺、まだ完成してないんだ。他の人がどんなの書いてるか参考にしたくて。少し迷ったが、競争相手のはずなのに、頼まれると断れない性分で、俺は企画書を渡してしまった。すごいな、これ。地域金融とフィンテックの融合か。立花は目を輝かせながらページをめくる。ああ、地方の事業者向けにオンラインファクタリングを導入して、資金繰りを改善する案なんだ。さらに銀行システムと地域事業者の ERP を連携させることで、リアルタイムの財務分析が可能になる。これによって、従来型の融資審査を短縮できるだけでなく、経営指標の変化を先読みした予防的な資金提供も実現できるんだ。俺は熱く語り始めた。立花は真剣に聞いていたので、図表やデータまで詳しく解説してしまった。清宮、これすごいな。じゃあ、俺も頑張るよ。ありがとう。立花は笑顔で企画書を返し、ダッシュで自分の席に戻っていった。その翌週、発表会が行われた。部長が進行役を務め、順番に企画のプレゼンが始まった。俺の番号は8番。立花は直前の7番だった。では次に、立花くんの発表をお願いします。立花が自信満々に前に立ち、プロジェクターを操作し始めた。スクリーンに映し出されたスライドを見た瞬間、俺の血の気が引いた。私が提案するのは、地域金融とフィンテックの融合による地方創生プロジェクトです。立花の口から出てくる言葉のすべてが、先日俺が彼に説明した内容だった。オンラインファクタリングの仕組み、地域企業の経営課題分析、そして解決策の提案まで、すべて俺の企画そのものだ。会場からは簡単の声が上がる。部長も満足げに頷いている。俺は凍りついたまま、自分の番を待った。続いて、清宮くん。俺は、よろよろと前に立った。すでに、立花が発表したものと同じ内容を話すことになる。スライドを映し、口を開く。私の提案も、地域金融とフィンテックの融合です。言葉を発した瞬間、会議室に冷たい空気が流れた。部長の眉がピクリと動き、周囲からはクスクスと笑い声が聞こえた。一応一通り発表はしたが、全く立花と同じ内容になってしまった。清宮くん、立花くんとほぼ同じ内容だな。まさかとは思うが、立花くんのアイデアを聞いて真似したのか？いえ、弁解しようとしたが、ここで本当のことを言えば、今度は立花がピンチに陥ることを考えると、言葉が出てこなかった。まあいい、次の発表者に移ろう。部長の言葉に、俺はうなだれながら席に戻った。立花の方を見ると、彼は澄ました顔で次の発表を聞いていた。それから1週間後、俺は人事部長に呼ばれた。清宮くん、君には北関東の桜ヶ丘支店へ移動してもらう。桜ヶ丘支店という言葉に、俺は息を飲んだ。本店からの左遷先として有名な赤字店舗だ。人事部長は丁寧だが、冷たい口調で語り始めた。清宮くんは専門知識やスキルは申し分ないが、チームワークや対人関係のスキルに課題があると複数の上司から指摘があった。特に最近の企画案件では、
他社員のアイデアを模倣するという問題行動も、それは違います。思わず声が出た。が、人事部長は淡々と続ける。そういった反応も、人間関係をうまく構築できない一因だろうね。数字や理屈ばかりで、周囲との協調性に欠けると。言い訳は通じないと悟った俺は、唇を噛んで黙り込んだ。結局、この移動を受け入れざるを得なかった。人事部を出た後、トイレで立花とばったり会った。立花はニヤニヤと笑いながら言った。聞いたよ。桜ヶ丘に行くんだって。あそこは大変だぞ。高齢者ばかりで。成績も上がらない。でも、お前なら大丈夫かもな。難関資格を何個も持ってるんだから。皮肉にも聞こえる彼の言葉に返す言葉が見つからない。オフィスに戻った俺は静かに引き継ぎ作業を始めた。デスクの引き出しを空にしながら、ふと資格証書のファイルが目に入る。やっぱり、資格をいくら持っていても、人間関係が下手くそな奴は使えないってことか。独り言をつぶやきながら、北関東への赴任準備を始めた。窓の外には、輝く東京の高層ビル群が見える。もう、見納めになるかもしれない景色だった。桜ヶ丘駅に降り立った後、俺はひどく場違いな気分になった。スーツ姿の俺を地元の人たちが珍しそうに見る。ようこそ、桜ヶ丘支店へ。支店長の湯浅さんは予想していたよりも温かく俺を迎えてくれた。50代半ばだろうか。穏やかな目元にどこか疲れた影が見える。東京本店からの転勤とあってみんな楽しみにしていたよ。ところでここの状況は聞いている？小さな支店のロビーを案内されながら湯浅支店長は声を潜めた。赤字続きで高齢者の顧客が多いと聞いています。その通り。でも素晴らしいスタッフもいるよ。ああ、彼女が来た。鳥羽くん。支店長の呼びかけに振り向いた女性に思わず息を飲んだ。色白の肌に引き締まった細身の体つき。キリッとした眉と知的な輝きをたたえた瞳。ショートカットの黒髪が凛とした印象を強めている。制服のスカートから覗く客船も美しく、東京本店でも指折りの美人だと思えた。鳥羽たまみです。よろしくお願いします。彼女の声は予想以上に柔らかい。勝ち気そうな外見からは想像できない優しさがあった。清宮です。こちらこそよろしく。握手を交わす手は思いのほか温かい。鳥羽くんは当店の候補。接客のエースだ。彼女に支店の状況を説明してもらってくれ。支店長は笑顔で言うと自分のデスクに戻っていった。ではこちらへどうぞ。鳥羽さんに案内され小さな会議室に入る。彼女はパソコンで資料を開きながら説明を始めた。まず私たちの支店の状況ですが、聞いているとは思いますが、正直赤字です。でも私は無理やり商品を売りたくないんですよね。本店からはノルマ達成のプレッシャーをかけられますが、ここの多くのお客様は何十年も当行と付き合いのある方々。そのご縁を大切にしたいんです。鳥羽さんの言葉に何か温かいものを感じた。東京本店では聞かれない言葉だった。目を丸くしている俺に気づいたのか、鳥羽さんが微笑んだ。何か聞きたいことはありますか？具体的な顧客層は7割が60代以上です。若い世代は隣町の大手銀行に流れていて、でも皆さん本当に良い方ばかりですよ。彼女のほっとする笑顔に不思議と東京での嫌な記憶が薄れていくような感覚を覚えた。ここでなら新しく始められるかもしれない。そんな予感が初めて俺の心を軽くした。支店に赴任して3日目、俺は初めての顧客面談に緊張していた。応接室で待っていた俺を訪ねてきたのは、60代半ばくらいの穏やかな表情の男性だった。望月五郎という、よろしく頼む。望月さん、本日はお越しいただきありがとうございます。清宮と申します。望月さんが経営している望月商店は、桜ヶ丘で3代続く金物店。彼はそこの経営者だ。事前資料によると、息子と娘がいるが後継者が決まっておらず、事業承継に悩んでいるとのこと。これは俺の専門分野だ。税理士科目合格と中小企業診断士の知識を活かせるチャンスだった。名刺を交換し、早速本題に入る。それで、望月さんは事業承継について悩んでいるとお聞きしておりますが、望月さんは少し表情を曇らせた。そうなんだ。息子は東京の会社に就職して、
娘は地元にいるんだが、女の子なもんで。これは典型的なケースだ。俺は頭の中で瞬時に最適解を組み立てていった。なるほど。それでは早速、事業承継のロードマップについてご説明します。俺はノートパソコンを開き、準備してきた資料を画面に映し出した。法人の場合、事業承継には大きく分けて、親族内承継、従業員承継、M&A、つまり第三者への譲渡の3つの選択肢があります。親族内承継は会社の理念を守れますが、税負担が大きく、従業員承継は事業を熟知した人に任せられますが、資金調達が課題。第三者譲渡は高額売却も可能ですが、従業員の雇用継続に懸念があります。俺は滑らかに説明を始めた。途中で、望月さんが眉間にシワを寄せているのに気づいたが、説明の流れを止めたくなくて続けた。望月さんの場合、息子さんが都内にいるなら、親族承継、従業員承継、M&A の順で検討するのが一般的です。特に重要なのが、遺留分の問題です。お子さんには法律上、最低限の相続分が保障されていますから、事前に生前贈与や保険活用などで対策しておかないと、後々事業継続に支障が出るケースも。すまない、ちょっと。望月さんが遮った。俺はハッとして説明を止めた。正直難しくてよくわからん。税金がどうのこうのは大事なんだろうが。望月さんは困惑した表情で首をかしげる。説明が十分ではなかったのかと思い、俺は別角度から攻めることにした。では、具体的な数字で見てみましょう。現在の記者の純資産額はおよそ3000万円ですね。これを相続する場合、基礎控除額は。いや、そういうことじゃなくてな。望月さんは深いため息をついた。俺が知りたいのは、息子も娘も店を継ぎたくないと言ってるんだけど、どうしたらいいのかってことなんだ。70年続いた店をこのまま閉めてしまっていいのか、息子にはこんな田舎で商売なんてしたくないと言われ、娘は女の私には無理と。その言葉で自分が完全に的外れな説明をしていたことに気づいた。資料や数字ばかりに気を取られ、目の前の人の悩みを聞いていなかった。俺は何も言えず、ただパソコンの画面を見つめていた。面談は予定より早く終わり、望月さんはまた考えてみますと言って帰っていった。俺の初めての顧客面談は完全な失敗に終わったのだった。望月さんが帰った後も胸の重さは消えなかった。東京本店で使えないと左遷され、ここでも失敗。結局、俺の専門知識は誰の役にも立たないのか。資格の勉強をしていた時間が無駄に思えてくる。窓際の席でぼんやりとしていると、研修室から声が聞こえてきた。お客様に話すときは、中学生に話すように、わかりやすくね。鳥羽さんの声だった。研修室のドアが少し開いていて、中の様子が見える。入校1年目の明里陽香さんが真剣な表情で鳥羽さんの話を聞いていた。俺は思わず聞き耳を立てた。中学生ですか？さ、専門用語を並べても伝わらないし、むしろ不安にさせてしまうわ。例えば、定期預金の仕組みを説明するとき、満切り回りが税引き前で年率 0.03% で、自動継続特約付きですが、中途解約の場合は、約定利率から差し引かれます。なんて言ったら、わかる？明里さんは首を振る。じゃあ、1年間お預けいただくと、10万円なら30円の利息がつきます。自動的に更新されるので、手続きは不要です。もしお急ぎでお金が必要になった時は、いつでも引き出せますが、その場合は利息が少し減りますよって言えば、そっちの方がわかりやすいです。それが大事よ。相手の立場で考えて、不安を取り除くように話すこと。数字や条件は大事だけど、その前に、あなたは大丈夫ですよという安心感を伝えることが先なの。鳥羽さんの言葉に、明里さんがうなずく。俺はそっとその場を後にした。心の中で何かが変わり始めるのを感じた。中学生に話すように、わかりやすく、相手の不安に寄り添って、鳥羽さんの言葉が心に染み込んでいった。夕刻の薄暗い視点で、俺は電話を握りしめていた。こんな時間に連絡していいものかと迷いながらも、勇気を出して番号を押す。
もしもし、望月商店です。桜銀行の清宮です。先ほどは失礼しました。実はもう一度お話しさせていただけないかと思いまして。望月さんは少し考えるような沈黙の後、わかったと答えてくれた。翌日、俺は再び望月さんと向き合った。今回は一枚の白い紙だけを持って臨んだ。俺はその紙に丸を3つ書いた。前回のお話を踏まえますと、望月さんにとって大切なことは3つあると思います。家族の絆、商売の継続、そして望月さんご自身の老後です。望月さんは真剣に聞いている。実は事業承継には必ずしも家族に継がせるだけが答えではないんです。例えば、望月さんのお店には長年働いている従業員さんはいませんか？その方に少しずつ株式や経営権を移していく方法もあります。同業の若手経営者との連携も考えられますね。つまり、後継者が見つからない場合でも、廃業だけが選択肢ではないんですね。望月さんの表情が明るくなった。俺は専門知識を噛み砕いて具体例を交えながら説明した。税金の話も必要最小限にとどめ、望月さんの表情を見ながら言葉を選ぶ。質問があれば立ち止まり、納得するまで繰り返した。会話を終えると、望月さんは安堵の表情で立ち上がった。今日はわかりやすく説明してくれてありがとう。実は寝られないほど悩んでいたんだ。お役に立ててよかったです。何かあればいつでもご相談ください。それから2週間後、望月さんが支店を訪れた。今回は一人ではなく、中年の男性を連れていた。清宮くん、この人は町内会で知り合いなんだが、事業のことで悩んでるって。あんたに相談したらいいって連れてきたんだ。望月さんの満面の笑みに胸が熱くなった。その後も口コミで俺を指名する客が増えていった。50代の主婦からは老後の資金計画、商店主からは事業の見直しなど、様々な相談を受けるようになった。最初は緊張したが、一人一人の話に耳を傾け、専門知識を噛み砕いて伝えることで、少しずつ信頼を得ていった。ある日、支店の休憩室で鳥羽さんと出くわした。清宮くん、お客様からの評判が上々だって聞いてるわ。さすが本店から来ただけあるわね。鳥羽さんの言葉にどう返せばいいか迷った。いや、それは、鳥羽さんのアドバイスのおかげですよ。あの日、研修室で、明里さんに話していたのを聞いてしまったんです。中学生に話すようにって。あら、あれを聞いていたの？鳥羽さんは目を丸くした。はい。あの言葉で自分の話し方が間違っていたことに気づきました。専門知識ばかり振りかざして、相手の気持ちを考えていなかった。東京でうまくいかなかったのも、きっと、そのせいだったんです。鳥羽さんは微笑みながら、コーヒーを入れ始めた。湯気の向こうで、彼女の横顔が柔らかく揺れる。でも、清宮くんの専門知識はすごいわ。私たちじゃ太刀打ちできないような難しい相談も、あなたなら解決できる。その知識をお客様の立場でわかりやすく伝えられるようになったのなら最強よね。そんな大げさな。本当よ。望月さんのところからはもう融資の話も進み始めているんでしょ？ええ、まあ。望月さんとは再開談後、事業の見直しを行い、新たな商品ラインを開発するための融資プランを提案していた。地元の工務店との連携で、DIY 資材キットの開発販売という新事業だ。息子さんも少し興味を示し始めているらしい。ほら、私たちが長年アプローチしても動かなかった案件が、あなたの一言で動き出したのよ。すごいことじゃない。鳥羽さんの率直な褒め言葉に少し照れてしまった。その時、支店長が俺を呼んだ。清宮くん、ちょっといいかな？君に話があるんだ。はい。支店長の後に続いて、支店長室へと向かった。部屋に入ると、支店長は窓際に立ち、外の景色を眺めた。窓からは、桜ヶ丘の商店街が見える。平日の昼間だというのに、人の往来は少ない。この街はね、少しずつ活気を失ってきていた。若い人は都会に出ていくし、商店街のシャッターは次々と閉まっていく。うちの支店も、そんな街の衰退とともに沈んでいくように思えていたよ。ところがここ数週間、少し変わり始めたんだ。見てごらん。君が来てからのこの変化を。湯浅支店長は机に戻り、資料を広げた。
そこには支店の業績推移がグラフで示されていた。最近の数字に目をやると、確かに融資の申し込み数が増えていた。さらに、投資信託や保険商品の販売数も少しずつ伸びている。清宮君、率直に言おう。君の働きはこの支店に大きく貢献している。望月商店からは新事業の融資が決まった。他にも工場の事業継承問題、家族の相続対策、どれも長年この支店が抱えていた難題ばかりだ。君の知識のおかげでお客様が一歩踏み出す勇気を持てたんだよ。そんな、恐縮です。いやいや、恐縮するようなことじゃない。むしろ私たちが感謝すべきだよ。この支店に新しい風を吹き込んでくれて、これからも君の力を支店のために、そしてこの町のために使ってほしい。支店長の言葉に胸の奥が熱くなった。支店長室を出ると、鳥羽さんが資料を抱えて廊下を歩いていた。彼女と目が合うと、不思議な安心感が胸に広がった。どうだった？彼女は優しく微笑みながら聞いてきた。支店長に褒められました。皆さんのおかげです。いいえ、清宮くんの力よ。ところで、今度の土曜日、お昼休みに町内の集まりがあるの。もしよかったら一緒にどう？地元の人たちにもっと知ってもらえるチャンスよ。はい、ぜひ。鳥羽さんの柔らかな笑顔に、桜ヶ丘での新しい日々が、もっと充実したものになりそうな予感がした。それから1週間ほど経ったある夕方、支店の資料室に入ると、誰かが落ち込んだ様子で書類を整理している気配がした。鳥羽さん？振り返った彼女の表情はいつもの明るさがなかった。ああ、清宮くん、まだ残ってたんだ。どうしたんですか、そんな顔して。鳥羽さんはため息をついて手元の資料を見せた。地元企業の事業承継に関する提案資料だった。数回にわたる赤ペンの修正が入り、かなり厳しい言葉も書き込まれている。今日のプレゼン、花野さんに散々言われちゃって、こんな調査不足の提案でお客様に恥をかかせる気って。花野宴、支店で長年勤務しているベテラン行員だ。50代前後で影響力のある、いわゆるおつぼねと呼ばれる存在。俺も一度だけ彼女に指導されたことがあったが、やたらと細かく指摘してくるタイプだった。どんな提案だったんですか？俺は興味を持って聞いた。地元の町工場なんだけど、創業者の社長が引退を考えていて、事業承継のプランを提案しようと思ったの。でも、花野さんには、数字が甘すぎる、税制の理解が浅いって。俺は資料に目を通す。確かに、鳥羽さんらしい温かみのある提案書だった。相続税の対策や、スムーズな経営移転のための提案もある。私、前の支店でも似たようなことがあったの。え？ 2 年前、配属された最初の支店で、ある中小企業への事業拡大の融資提案だったんだけど、私が調べた業界データに誤りがあって、お客様が私の提案を信じて投資したら、うまくいかなかったの。鳥羽さんの言葉に胸が締め付けられる思いがした。彼女がそんな経験をしていたなんて想像もできなかった。鳥羽さんは肩を落とした。それ以来、数字や専門的な分析が必要な仕事になると、失敗するんじゃないかって怖くなるの。だから私、接客とかお客様との対話を重視するようになったんだけど、はっとした。彼女は数字の分析よりもお客様の話をじっくり聞いて心に寄り添うタイプだ。それは彼女の強みでもあるが、過去のトラウマから逃げるためでもあったのか。俺は資料を真剣に見直した。これは俺の専門分野だ。事業承継は税理士の知識も活かせる領域だし、中小企業診断士としての経営分析も必要になる。鳥羽さん、この提案書を一緒に作り直しませんか？彼女は少し驚いた様子だった。でも、こういう専門的な数字の部分は俺の得意分野ですから。鳥羽さんの表情が少し明るくなった。本当に？ええ。例えば、ここの相続税の試算、もう少し正確にできますよ。俺たちは夜遅くまで残って提案書を一から作り直した。俺は自分の知識を活かして事業価値の評価方法や相続税の具体的な計算、さらには種類株式を使った段階的な経営権移転など専門的な部分を補強していった。鳥羽さんは熱心にメモを取りながら俺の説明に聞き入っていた。
そんな彼女を見ているうちに俺は気づいた。鳥羽さんは決して数字や専門的な分析の能力が低いわけではない。ただ、過去のトラウマから恐怖を感じているだけなのだ。翌朝、二人で仕上げた提案書を鳥羽さんが花野さんに提出した。花野さんは資料に目を通すと少し渋い顔をしながらもうなずいた。なるほど。これなら筋が通っているわね。その一言に鳥羽さんの表情が明るく変わった。花野さんのところから帰ってきた鳥羽さんは興奮した様子で話した。成功したわ。ありがとう、清宮くん。鳥羽さんが俺を真剣な表情で見上げる。私、ずっと数字とか分析が必要な仕事から逃げてた。あの失敗以来、自分にはもう無理だって。でも分かったわ。私の強みに専門知識が加われば、もっとお客様の役に立てるって。だから、清宮くん、私にあなたの知識を教えてくれない？その真剣な眼差しに心臓が高鳴るのを感じた。もちろんです。喜んで。そう答えると、彼女は安堵したように微笑んだ。それから少し照れたように目を伏せる。ありがとう。あと、もう一つ提案があるの。さん付けとか、敬語とかやめない？私たち、もう十分信頼関係ができてると思うんだ。だから、門間って呼んでもいい？彼女の唇から自分の名前が紡ぎ出された瞬間、胸に熱いものが広がった。いいよ。じゃあ俺も、たまみって、照れくさくて最後まで言えなかったが、彼女は嬉しそうにうなずいた。うん、そう呼んで、門間、これからもよろしく。たまみが手を差し出した。俺はその手を握り返した。柔らかな感触に自然と胸が高鳴った。支店に勤務し始めて1ヶ月が経った。その日、俺はいつもより早く昼食を切り上げて支店に戻った。顧客用カウンターを通りかかった時、一人の年配の女性が困った様子で行員に話しかけているのが目に入った。鳥羽さんはいつ戻られますか？申し訳ございません。午後の研修で4時頃にならないと戻れないと。そうですか。女性は残念そうに肩を落とした。端正な和装姿で少し大きめのダイヤモンドのネックレスが上品に輝いている。周囲の行員が彼女に対して異様に丁寧な態度をとっていることから、ただの一般客ではなさそうだった。支店長が慌てた様子で駆け寄ってきた。遠山様、大変申し訳ございません。鳥羽の不在で。遠山、その名前にハッとした。彼女は地元で最も資産を持つとされる遠山家の当主、遠山紀子さんだ。鳥羽さんが担当しているVIP顧客でもある。いいのよ、湯浅さん。急な相談だったのだから仕方ないわ。何かご相談があれば私が。相続のことで相談があったのですが、鳥羽さん以外の方では少し。俺は思い切って声をかけた。支店長、もしよろしければ、私に対応させていただけませんか？支店長は驚いた様子だったが、俺は一歩前に出た。遠山様、私は清宮と申します。相続や税務関連のご相談でしたら、お力になれるかもしれません。遠山さんは、俺の名前を聞くと、少し表情が和らいだ。あら、あなたが清宮門馬さん。鳥羽さんから話は聞いているわ。とてもたくさんの専門知識を持っているそうね。なら少しだけお時間いただけるかしら。応接室に通され、遠山さんと向かい合って座った。具体的に、どのようなご相談でしょうか？実はね、孫たちに財産をどうやって渡せばいいのか悩んでいるのよ。私も年だから、生きているうちに財産をきちんと整理して、孫たちに渡したいと思っているの。でも税金のことがよくわからなくて。遠山さんは、服さから数枚の書類を取り出した。俺は書類に目を通した。遠山家の資産は想像以上だった。複数の不動産、株式、美術品、さらには、古い由緒ある茶器や着物など、総額で10億円を超えるだろう。遠山様、これだけの資産をお持ちであれば、単純な贈与や相続では、かなりの税金がかかってしまいます。いくつかの方法を組み合わせるのがよろしいかと思います。遠山さんは真剣にうなずいた。税理士の先生に相談したこともあるのだけど、なんだか難しくて、銀行で何かいい方法はないかしら。
そうですね。まず、現金や株式ですが、教育資金の贈与なら、一人当たり1500万円まで非課税ですし、結婚・子育て資金であれば、一人当たり1000万円まで非課税です。遠山様のお孫さんが5人いらっしゃるなら、これだけでも総額で1億円以上の節税効果があります。遠山さんは目を大きく開いた。そんな制度があるのね。はい。さらに、美術品や茶器などの評価が難しい資産については、家族信託という仕組みも検討の価値があります。これは信託銀行などを使わなくても、家族内で契約を結ぶことでできる方法です。俺は紙に図を書きながら説明を続けた。遠山さんが特に気にしていた孫たちへの平等な分配についても具体的な方法を提案した。遠山さんの表情が明るくなった。本当に詳しいのね。今までに相談した人の中で一番わかりやすいわ。次回も相談に乗ってくれるかしら。できれば鳥羽さんと一緒に。もちろんです。遠山さんは立ち上がって俺の手を握った。今日はありがとう。久しぶりに安心して相談できたわ。鳥羽さんによろしく伝えておいてね。遠山さんが帰った後、湯浅支店長は興奮した様子で俺の肩を叩いた。すごいぞ、清宮。遠山様があんなに喜ぶのを見たのは初めてだ。いえ、たまたま私の専門分野だったので。謙遜するな。鳥羽くんが戻ったらすぐに状況を伝えてほしい。支店長の言葉にうなずきながら、俺は玉美の帰りを待った。数日後、遠山さんが再び訪れた。今日は玉美も一緒に面談室に入る。遠山様、本日はお越しいただきありがとうございます。席に着くと、遠山さんはゆっくりと口を開いた。先日は清宮さんに大変よくしていただいて嬉しかったわ。鳥羽さんも聞いているかしら。はい、私では対応しきれない部分を補ってもらえて心強いです。玉美の誠実な言葉に、遠山さんは満足げにうなずいた。お二人のような素晴らしい行員さんがいらっしゃるなら、私も安心して大きな話ができるわ。その言葉に部屋の空気が引き締まった。遠山さんは一口お茶をすすると姿勢を正した。私は桜ヶ丘で生まれ育ち、この町に育てられてきました。主人が亡くなってから、この町の未来を真剣に考えるようになったの。この町は少しずつ活気を失ってきている。若い人は都会に出て行き、空き家や閉まったシャッターが増えていく。私はこの町に恩返しがしたい。遠山家の資産を次の世代のために有効に使いたいの。遠山さんはバッグから一冊のファイルを取り出した。これが私の考える桜ヶ丘再生プロジェクトよ。ファイルを開くと、そこには驚くほど詳細な計画が並んでいた。町の中心部に総合文化施設を建設し、周辺に商業施設、高齢者と若者が共存できる住宅エリア、さらには地元の特産品を生かした産業振興施設まで、言葉を失うほどの内容だった。遠山さんは静かに、しかし力強く語った。このプロジェクト全体で約200億円の資金が必要になるわ。200億。思わず俺と玉美は顔を見合わせた。もちろん、私の資産だけでは足りない。だからこそ、桜銀行さんには融資をお願いしたいと思っているの。そして投資家の紹介も。俺はプロジェクトの詳細を確認していった。予想以上に練られた計画だった。収支予測、リスク分析、さらには社会的なインパクト評価まで含まれている。このプロジェクトは単なる不動産開発ではありません。地域活性化のためのソフト面の施策も含まれていますね。そうよ。建物を作るだけでは意味がない。人が集まり、交流が生まれ、新しい価値を作り出す場所にしたいの。鳥羽さんも熱心に質問した。地元の方々の反応は、すでに話を進めているんですか？主要な方々には内々に相談済みよ。町長も全面的に協力すると約束してくれているわ。話を聞けば聞くほど、このプロジェクトの実現可能性は高いと感じられた。資金調達の見通し、行政との連携、地域住民の参画方法まで、すべて考え抜かれていた。玉美が真剣な表情で前のめりになった。
遠山さん、このプロジェクトは桜ヶ丘にとって本当に素晴らしいものになると思います。私も全力でサポートします。ありがとう、鳥羽さん。私の夢を形にする力を貸してください。遠山さんは、俺たちに向かって深々と頭を下げた。打ち合わせが終わり、遠山さんを見送った後、俺たちは支店長の部屋に行った。支店長は机に向かって書類を読んでいたが、俺たちが入ってくると、すぐに顔を上げた。支店長、遠山さんが桜ヶ丘を再生させる総合開発計画を考えておられて、具体的には、町の中心部に文化施設を建設し、周辺に商業施設や世代間交流住宅を整備するプロジェクトです。全体で約200億円の資金が必要になるそうです。玉美の言葉に俺が補足した。すると、支店長は椅子から飛び上がった。その目は信じられないというように見開かれている。200億だって？そう、200億円です。遠山さんご自身の資産と当行からの融資、そして他の投資家を集めてプロジェクトを進めたいとおっしゃっています。玉美が熱を込めて説明を続ける間、支店長は机の上の電卓を手に取り、何かを計算し始めた。それはすごい。そのプロジェクトが実現すれば、うちの支店は一気に黒字転換だ。いや、それどころか、地区でトップクラスの業績になる。この町と一緒に、この支店も生まれ変わることができる。支店長は立ち上がり、俺たちの肩を叩いた。さあ、すぐに準備を始めよう。本部への報告資料、収支シミュレーション、実行計画、やることは山ほどある。支店長の声は、もはや若手のようなエネルギーに満ち溢れていた。俺たちが部屋を出ると、彼は電話を手に取り、幹部職員に緊急集合を呼びかけ始めた。すごいことになりそうだね。支店長があんなに活気づくのを見たのは初めて。玉美が小声で言った。俺たちは互いに微笑みながら、これから始まる大きなプロジェクトへの期待と責任を感じていた。再生プロジェクトの準備が本格的に始まってから3週間が経った月曜日の朝のことだった。フロントの行員が慌てた様子で駆け込んできた。遠山様がお見えになっています。貸金庫の中身を確認したいとおっしゃっています。俺と玉美は1階のカウンターへと向かった。遠山様、おはようございます。玉美が声をかけた。おはよう、鳥羽さん、清宮さん。急に来てごめんなさいね。ちょっとね、書類を確認したいのよ。もちろんです。すぐに手続きいたします。玉美は笑顔でうなずいた。銀行の規則に従い、玉美は遠山さんにプライバシーを確保するため、個室での確認を進めた。ゆっくりご確認ください。お済みになりましたら、呼び鈴を押してください。遠山さんはうなずき、貸金庫を持って個室に入った。俺と玉美はカウンターに戻り、他の業務を再開した。しかし、約10分後、個室から悲鳴のような声が聞こえた。これは、玉美が慌てて個室のドアをノックした。遠山様、大丈夫ですか？ドアが開き、青ざめた顔の遠山さんが現れた。鳥羽さん、清宮さん、大変なことになったわ。書類が改ざんされているの。玉美の顔から血の気が引いた。すぐに支店長を呼び、遠山さんも交えて応接室で事態の説明をした。その間に、花野さんも含め何人かの行員がこの騒ぎを聞きつけて集まっていた。遠山さんが花野さんに駆け寄った。あなたの言う通りだったわ、花野さん。本当に書類が書き換えられているなんて。言う通りってどういうことですか？俺が尋ねると、遠山さんは焦った表情のまま、俺と玉美を見た。今日書類を確認しに来たのはね、花野さんから連絡をもらったからなの。誰かが私の貸金庫を開けているのを目撃したから、中身を確認した方がいいって。その時、書き換えられた財産移転の手続きの書類を見ていた花野さんが、不意に口を挟んだ。この書類、鳥羽さんにお金が入るようになっています。あの時、貸金庫に侵入したのはきっと鳥羽さんです。彼女が財産移転の手続きを偽造し、差額を横領しようとしたのでは？花野さんの言葉に、その場にいた全員が固まった。花野さんの目は、冷ややかに玉美を見据えていた。俺は思わず声を上げた。花野さん、そんな根拠のない疑いをかけるなんて。鳥羽さんは遠山さんの担当者よ。貸金庫の手続きもすべて彼女が行っている。彼女なら、この書き換えはたやすい。逆に言うと、
他の人には難しいということよ。遠山さんが驚愕と困惑、それから怒りに満ちた表情で玉美を見た。鳥羽さん、あなた。違います。私はそんなことしていません。玉美の声が震えた。遠山さんは立ち上がり、冷たい声で言い放った。こうなった以上、200億円の契約はなかったことにしてもらうわ。支店内に重苦しい沈黙が流れた。玉美の表情には深い傷と混乱が刻まれていた。俺は何も言えず、ただ状況の急変に呆然としていた。遠山さんが支店を後にした後、1階フロアは異様な静けさに包まれていた。玉美は呆然とした表情で窓の外を見つめ、動けないでいた。俺は意を決して支店長の元に向かった。支店長、私に、遠山さんの財産移転の手続きの書類を確認させてください。突然の発言に全員の視線が俺に集まった。支店長もためらうような仕草を見せる。清宮くん、それは、お願いします。玉美が、鳥羽さんがこんなこと、するとは俺には思えません。支店長も、そう思っているんじゃないですか。支店長は少し迷った末、うなずいた。わかった。君に任せよ。支店長は俺に、遠山さんの財産移転に関する書類一式を手渡してきた。清宮くん悪いが、これを丹念に調べてほしい。その一言で、俺は身が引き締まる思いだった。早速、小会議室へ向かい、長机に書類を広げる。まずは、全体の内容を一通り確認しながら、違和感のある箇所を探す。俺は大学時代からコツコツと挑戦し、税理士試験の科目合格や、一級ファイナンシャルプランニング技能士、中小企業診断士、証券アナリストといった資格を取得してきた。資格ばかり取っても意味がないと揶揄されたこともあるが、こうして総合的に相続や事業継承の書類をチェックするときこそ、それぞれの知識が結びついて力を発揮してくれる。まず目に留まったのは土地の評価額だ。税理士試験で学んだ相続税法の知識を使い、路線価や倍率方式を頭の中で照合する。さらに、不動産市況や売買事例はファイナンシャルプランナーの情報収集法や宅地建物取引の勉強で身につけた視点からざっくりでも妥当な額を試算できる。ところが、書類に記載された数字は俺の計算とはかけ離れていた。次に、美術品や骨董品の欄に目を移す。証券アナリストの勉強では株式や債券だけでなく、美術品や骨董のオルタナティブ投資をかじる機会があった。その知識を総動員して、鑑定や評価額の付け方をざっとチェックする。この茶器は、遠山さん曰く、国宝級に近い評価を受けていると聞いたが、書類では雑に骨董品一括数点として合算されている。しかも、信じがたいほど安い評価額で、そして極めつけは生前贈与の項目。過去3年以内の贈与は原則として相続財産に加算されるはずなのに、なぜか逆に控除されてる。しかも説明がない。これは税務調査で一発アウトだろう。こういった事業や財産移転に絡む資料は、中小企業診断士の視点で見ると、数字の積み上げ方に一定のロジックが必要だとわかる。だがここには、計算根拠や説明が全く見当たらない。専門知識がある人間が故意に改ざんしたなら、もっと巧妙に仕立てるはずだ。こんなに荒だらけなのは、相続税のルールをよく理解していない人が無理に書き換えた。そんな印象を受ける。玉美がこんな書類を作ったなんてありえない。思わず声に出していった。彼女は数字に自信がないと言っていたが、それでも基本的な事務処理は正確な人だ。それに、最近は俺が教えた相続の基礎知識も身につけていた。玉美、ちょっと来て。小声で呼びかけると、窓際の席で呆然としていた彼女が顔を上げた。うつろな表情に心が痛んだが、今は真実を伝えることが先決だった。俺は小会議室へと彼女を誘導した。ドアを閉め、テーブルの上の書類を指す。これを見てほしい。玉美は困惑した表情で書類に目を落とした。最初は何が言いたいのかわからないという顔だったが、俺が指さした箇所を見ると、その表情が徐々に変わっていった。これは美術品の評価がおかしいわね。国宝級の茶器なのに、こんな低い評価額。それにこの不動産の評価方法も変。この前、門間が教えてくれたよね。市街地の土地なのに、
なぜか農地扱いになっている。彼女の指が書類の上を滑るように動き、次々と不備を見つけていく。俺が教えた知識を着実に吸収していたことが分かり、胸が熱くなった。そしてここ、生前贈与の処理が完全に間違っている。私こんな書類絶対に作ってない。玉美の声が少し強くなった。当たり前だ。玉美がそんな初歩的なミスをするはずがない。じゃあ誰が？その時、玉美がはっと目を見開いた。ちょっと待ってて。そう言って会議室を出た玉美は書類を持って帰ってきた。玉美は改ざん書類とそれを並べてみせた。このフォーマット、花野さんのものよ。彼女が書いた上司向けの報告書。いつも同じ言い回しを使うの。相続財産の算定にあたりじゃなくて、相続財産の確定に際しって。俺は玉美の発言に目を見開いた。言われてみれば確かにそうだ。花野さん特有の言い回しが随所に見られる。玉美の表情が曇った。でも、これだけじゃ証拠として弱いわね。そうだな。もっと調べよう。そして、真相を明らかにする。玉美の目に涙が浮かんだ。彼女はゆっくりとうなずき、俺と共に立ち上がった。支店長室で緊急会議が行われたのは午後3時を回った頃だった。そこには支店の主要メンバーが全員集まっていた。俺は玉美と二人で入室すると、すでに集まっていた行員たちから好奇の目で見られた。花野さんも窓際の席に座り、腕を組んで俺たちを見ていた。清宮くん、何か分かったのか？支店長が声をかけた。その表情には疲労と焦りが混ざっていた。俺は前に立ち、集めた資料の束を手に持ったまま深呼吸した。はい、支店長。遠山さんの貸金庫問題について重要な事実が判明しました。今回の事件の真犯人が誰なのか分かりました。花野さんです。その言葉を告げた瞬間、部屋中が凍りついた。なんですって？清宮くん、あなた何を言っているの？証拠もなく私を犯人扱いするなんて。花野さんが立ち上がり、怒りに震える声を上げた。彼女の周りにいた数人の行員が同意するようにうなずいている。支店長も困惑した表情で俺を見つめている。清宮くん、何か決定的な証拠でもあるのかい？はい。俺はテーブルの上に用意していた資料を広げ始めた。これは貸金庫の利用履歴です。先週金曜日、花野さんは休暇を取得されていました。しかし、セキュリティログによると、その日の午後3時15分に、花野さんの ID カードで支店のバックドアから入館記録があります。花野さんの表情が硬くなった。さらに、防犯カメラの映像を確認したところ、同日午後3時23分から3時36分まで、花野さんが貸金庫保管室に入っていたことが確認できました。それは、私は確認のために。花野さんが言い訳を始めようとしたが、俺は淡々と続けた。また、改ざんされた書類のフォーマットと文体を分析すると、花野さんが普段使う特徴的な表現が随所に見られます。例えば、相続財産の確定に際しというような独特の表現は、花野さんの文章にしか見られません。すべての証拠を示し終えた俺は、静かに花野さんを見つめた。彼女は言葉を失い、ただ立ち尽くしていた。花野くん、何か釈明はあるかい？支店長が重い声で尋ねた。私は。花野さんの声が震え、彼女は両手で顔を覆った。全員が息を飲んで見守っていた。もういいわ。私がやったのよ。花野さんのその言葉に、会議室全体がさらに静まり返った。どうして？支店長の声は、信じがたいという響きを含んでいた。花野さんは、肩を震わせながら、うつむいた状態で語り始めた。遠山さんは15年間私の担当だった。私がずっと大切にしてきたお客様よ。それなのに鳥羽さんが来て2ヶ月で、遠山さんから、あなたじゃなくて彼女に相談したいって言われたの。鳥羽さんは若くて美しくて、お客様の気持ちを理解する。私にはできないことばかり。花野さんは、玉美の方をちらりと見た。その目には、恨みと羨望が混じっていた。本当なら200億円のプロジェクトを担当するはずだったのは私なのに、そんな不公平が許せなかった。だから、遠山さんの貸金庫の財産移転書類を改ざんしたの。鳥羽さんを窮地に陥れて、遠山さんが鳥羽さんを信用しなくなれば、私のところに戻ってくると思って。彼女の告白が進むにつれ、行員たちの表情が変わっていった。驚きと失望、そして
困惑が入り混じっている。花野さん、私は、あなたをずっと尊敬していたんです。沈黙を破ったのは玉美だった。その言葉に、花野さんが驚いて顔を上げた。玉美はゆっくりと、花野さんに近づき、静かに言葉を紡いだ。この支店に来た時、すごく不安だったんです。前の支店での失敗もあったから。でも、花野さんがテキパキと仕事をこなす姿を見て、あんな風になりたいって思いました。玉美の声は柔らかく、しかし芯があった。遠山さんが私を指名してくださったのは、私の力ではなく、たまたま私の接客スタイルがあっただけなんです。でも、お客様との信頼関係の築き方、細部まで配慮した資料の作り方、それは全部、花野さんの仕事ぶりから学んだことでした。花野さんの目から大粒の涙がこぼれ落ちた。席を切ったように彼女の感情が溢れ出してくる。長年勤めてきて、誰も私の仕事を認めてくれないような気がしていたの。新しい知識や手法についていけなくて、そのうちどんどん孤独になって。でもそれは言い訳にはならない。私がしたことは許されることじゃない。本当に申し訳ないわ。花野さんはすすり泣きながら深々と頭を下げた。玉美は黙って花野さんの肩に手を置いた。事件から1週間後、俺は遠山さんと面会する機会を得た。銀行の応接室は静かで、窓から差し込む午後の日差しが室内を柔らかく照らしていた。遠山さんは上品な着物姿で入室してきた。お待たせしました、清宮さん。遠山さんは微笑みながら席に着いた。その表情は事件当時の怒りや失望とは打って変わって穏やかだった。いえ、お忙しい中、お時間をいただき光栄です。俺はそう言った後、真剣な表情で話を始めた。まず、花野さんのことです。お聞きになっていると思いますが、横領未遂と背任行為で刑事告発することになりました。湯浅支店長と本部の判断です。はい。私も同意せざるを得ませんでした。遠山さんの声は悲しみを含んでいた。花野さんは懲戒解雇され、すでに支店を去っている。長年の信頼関係があっただけに、その結末は誰にとっても辛いものだった。遠山さんは顔を上げた。あなたと鳥羽さんのおかげで、事態が早期に解決できました。特にあなたの専門知識がなければ、真相は闇に葬られていたかもしれません。いえ、玉美、鳥羽さんの協力があってこそです。お二人の絆の深さも感じました。遠山さんはにこやかに言った後、姿勢を改めた。実はあなたにお願いがあります、清宮さん。あなたに私のアドバイザーになっていただきたいのです。私の財産管理と桜ヶ丘再生プロジェクトの相談役として。突然の申し出に言葉を失った。遠山さん、それは。湯浅支店長とも相談済みです。銀行の業務として、あなたに私の総合アドバイザーを担当していただくことになりました。遠山さんは微笑み、テーブルに書類を広げた。プロジェクトは予定通り進めます。融資と投資の手続きも始まっています。清宮さんの専門知識と誠実さは、このプロジェクトに必要不可欠です。俺の胸に言いようのない達成感と喜びが広がった。これまでの資格取得の日々が今この瞬間につながっていると実感できた。ありがとうございます。全力でサポートさせていただきます。遠山さんを見送った後、すでにそのニュースは支店中に広まっていたらしく、行員たちが笑顔で迎えてくれた。支店長は満面の笑みで俺の肩を叩いた。清宮くん、やったな。この支店、来月には黒字転換が確実だ。年末には地区トップの業績になるかもしれない。皆さんのおかげです。謙遜するな。おかげで本部からも高い評価を得ているぞ。今朝のテレビにも、地方創生を銀行が本格支援と報道されていた。窓の外では太陽の光が桜ヶ丘の街を優しく照らしていた。衰退しかけていたこの街がこれから息を吹き返していく。その光景を想像すると胸が熱くなった。そうそう、鳥羽くんが探していたよ。支店長の言葉に俺はうなずいて席を立った。支店を出るとすぐに玉美を見つけた。銀行の裏手にある小さな中庭で彼女は空を見上げていた。髪が風に揺れている。玉美、声をかけると彼女は振り返った。門真、遠山さんとの話どうだった？うまくいったよ。
プロジェクトは予定通り進むことになった。たまみの顔に安堵の表情が広がった。よかった。本当によかった。彼女はベンチに腰を下ろし、隣に座るよう俺に促した。並んで座ると、周囲は不思議なほど静かだった。遠くから聞こえる街の喧騒も心地よい BGM のようだ。門真、あの時私を信じてくれてありがとう。たまみが静かに口を開いた。当たり前だろ。いいえ、当たり前じゃないわ。証拠もないのに、私の冤罪を晴らすために立ち上がってくれた。誰も私の味方じゃないと思った時、あなただけが。たまみは真剣な目で俺を見つめた。俺には分かってたんだ。たまみがそんなことをするはずがないって。どうして？君をずっと見ていたからだよ。お客様に向き合う姿勢、仕事への誠実さ、そういうところ。たまみの方が少し赤くなった。そのまま、彼女の手がそっと俺の手に重なった。ねえ、門真、これから先も一緒に頑張っていきましょう。パートナーとして。あ、もちろんだ。たまみの手を握り返すと、彼女は嬉しそうに微笑んだ。その笑顔に、俺の心も温かくなった。数日後、俺は東京本店に呼び出された。役員会議室の大きな窓からは、都心の高層ビル群が見渡せた。光り輝く都市の景色が広がっている。向かいに座るのは、常務取締役。その隣には人事部長と、かつての直属の上司だった営業部長がいる。清宮君、改めて、遠山様の案件での手腕は見事だった。200億円規模のプロジェクトを成功に導き、しかも内部不正も見事に解決した。君の専門知識と判断力は我々の想像以上だったよ。ありがとうございます。それで、本日君を呼んだのは他でもない。本社に戻ってきてほしいんだ。その言葉に一瞬息が止まった。具体的には、大口顧客担当のシニアマネージャーとして働いてもらいたい。給与も2段階アップになる。もちろん、君の持つ資格や専門知識を最大限に活かせるポジションだ。部長も前のめりになって説明を加えた。清宮君、正直に言おう。君の才能はここ本社でこそ生きる。桜ヶ丘のような小さな視点では、君の力を十分に発揮できないよ。俺は窓の外に広がる東京の景色を見つめた。確かにここには多くの機会がある。規模の大きな案件、キャリアアップの道筋、そして高い報酬。どうだね。常務の声が俺の思考を引き戻した。俺は深呼吸して言葉を選んだ。大変光栄なお話です。しかし、私は桜ヶ丘支店に残りたいと思います。なぜだ？部長が驚いたように聞いた。私は人を助けるための知識を得るためにたくさんの資格を取得してきました。桜ヶ丘ではその知識が直接誰かの役に立っていると実感できます。地域の人々の人生や事業に寄り添い力になれる。それが私にとっての喜びなんです。俺はまっすぐ常務を見つめた。遠山様のプロジェクトは始まったばかりです。そして他にも私を頼りにしているお客様がたくさんいます。彼らと交わした約束を守りたいんです。部屋は静まり返った。常務が立ち上がり、窓際に歩み寄った。理解したよ、清宮君。君の言うことは正しい。銀行員の本質はお客様の人生に寄り添うことだからな。常務は振り返り、珍しく柔らかな表情を見せた。実は私も若い頃地方支店で働いていた。大口顧客ではなく、普通の町の人々と向き合った日々だ。その経験が今でも私の根幹にある。本店は少し数字にとらわれすぎる嫌いがある。君の姿勢は我々に大切なことを思い出させてくれたよ。ありがとうございます。会議室のドアを閉め、廊下に出た瞬間、思いがけない人物と鉢合わせた。立花だった。いつも自信に満ちていた表情の彼は、今日は妙に落ち込んでいる。清宮！立花か。久しぶりだな。俺は淡々と言った。かつて自分のアイデアを盗み、出世の踏み台にした男を前に、複雑な感情が胸をよぎる。聞いたよ。桜ヶ丘支店での活躍。まさか200億円規模のプロジェクトを任されるなんて、左遷されたはずなのに。俺は何も答えず、ただ立花の様子を観察した。彼の指先が少し震えている。立花はロビーの隅にある来客用のソファーの方へ頭を傾けた。俺は黙って従った。ソファーに座ると、立花は口を開いた。お前が左遷された後、俺は出世した。
お前のアイデアのおかげでな。でも、その後がダメだった。いくら頑張っても、お前みたいな提案ができない。数字も取れない。先月の評価は最低だった。立花は両手で顔を覆った。これまで俺は、お前の企画を真似たり、お前の作った資料を自分のものにしたりして、なんとかやってきた。でも、お前がいなくなったら、何もできなくなった。お前がいたからこそ、俺はここまでやってこれた。それに今更気づいたんだ。立花は顔を上げ、まっすぐに俺を見た。清宮、本当にごめん。お前の企画を盗んだこと、左遷の原因を作ったこと。立花は俺に向かって深々と頭を下げた。俺はしばらく黙っていた。立花の言葉は意外だったが、偽りはないように思えた。今更許してくれなんて虫が良すぎるのは分かってる。お前は俺を責める権利があるし、その方が普通だ。うつむいた立花を見つめながら、俺は静かに答えた。立花、何かあればいつでも連絡してこい。お前が困ってるなら、俺にできることはする。立花は一瞬、言葉を失ったように顔を上げる。清宮！お前本当に優しすぎるだろ。その目は驚きと恐縮が入り混じった複雑な感情を叩いていた。俺は淡々と言葉を続ける。優しいんじゃないさ。同期だろ俺たち。競い合いながらお互いを高めていくことが本来の姿だと思う。もちろん、お前に裏切られたままじゃ嫌だったしな。今度は正々堂々と勝負して、ちゃんとライバルとしてぶつかり合いたい。そう言って手を差し出すと、立花はためらいがちにそれを握る。手のひらにかすかな震えが伝わってきた。ごめん、本当に迷惑かけた。だけどありがとう。俺、ちゃんと自分の力で結果を出してみせる。そうしなきゃ、お前に追いつけないから。立花の声には決意が宿っている。俺はしっかりと彼の手を握り返し、力強くうなずいた。お互い、もう一度スタートラインに立とう。そして次に会うときは、胸を張って負けないぞって言い合えるように頑張ろうな。立花は目尻を少し赤くしながら、口元をキュッと結んで笑みを作る。ああ、そうだな。また会おう。次は同じ土俵で決着つけようぜ。そう言って、立花はまだぎこちない笑みを浮かべながら、俺の手をゆっくり離した。桜ヶ丘支店に戻ったのは夕暮れ時だった。空は茜色に染まり、支店の窓からもその美しい景色が見えている。俺が入り口のドアを開けると、ちょうど閉店準備をしていた行員たちが振り返った。お帰りなさい、清宮さん。明里さんが明るく声をかけてきた。他の行員たちも笑顔で迎えてくれる。左遷されてきた時とはまるで違う雰囲気だった。ただいま。俺がそう答えると、カウンターの奥から玉美が走り寄ってきた。彼女の表情には緊張と不安が混じっている。門真、本店での会議どうだった？玉美は他の行員に聞かれないよう少し声を潜めて尋ねた。話せる場所はあるか？俺が小声で尋ねると、玉美はうなずいて奥の小会議室へと案内した。窓からは沈みゆく太陽の最後の光が差し込んでいた。玉美は落ち着かない様子で俺の顔を見つめた。俺はゆっくりと口を開いた。本店から誘いがあった。大口顧客担当のシニアマネージャーとして戻ってこないかって。その言葉に玉美の表情が一瞬凍りついた。そう、おめでとう。門真なら本店でもきっと活躍できるわ。彼女は無理に笑顔を作ろうとしたが、目は悲しみを隠しきれていない。俺は玉美の肩に手を置いた。玉美、俺はそれを断ってきたんだ。彼女の顔に驚きが広がる。断った？本店に戻るチャンスを。ああ、地方支店でお客様に寄り添い、自分の知識を活かせる場所。それがここにはある。大きな案件よりも、一人一人の人生に関わる仕事の方が、俺にはやりがいを感じるんだ。俺の言葉に、玉美の目に涙が浮かんだ。ここには大切なものがたくさんある。望月さん、遠山さん、桜ヶ丘に住む人たちとの未来がかかっている。それにお前がいる。約束しただろう。これから先もパートナーとして頑張っていこうって。門真。玉美の目に喜びの光が溢れた。その後、彼女が少し照れながら口を開いた。私ね、あなたが本店に行っちゃうんじゃないかって、すごく心配してたの。あなたが桜ヶ丘に残ると決めてくれて、本当に嬉しい。はにかむ玉美に、俺は思い切って一歩踏み出し、彼女の手を握った。彼女も自然と指を絡めてきた。これからも一緒にやっていこう、玉美。門真、
ずっと一緒に桜ヶ丘を盛り上げていきましょう。小会議室の窓から見える桜ヶ丘の街並みが夕日に照らされて美しく輝いていた。この街の再生と俺たちの新しい物語が今始まろうとしていた。かつての俺は視覚という鎧を身にまとって本当に大切なものが見えなくなっていた。しかし、左遷という挫折を経て、どれだけ知識があってもそれを相手の心に届ける温かさがなければ意味がないということに気づいた。視覚は人を助けるための道具であり、その道具を手に誰かの人生に寄り添うことこそが俺の生きがいだと思えるようになった。人は数字や理屈だけでは動かない。心が通い合い、信頼という絆で結ばれてこそ、本当の意味で力になれる。この桜ヶ丘という小さな町で、俺は人との絆のぬくもりを感じながら、これからも歩んでいきたい。